はい、だいぶ下流の方まで来ました。ここからは本命のナマズのポイントです。早速行きましょう。場所はそこに犬山の体育館エナジーアリーナっていうのがあるところ、そこに車止めて歩いてきてもいいのかなと思います。車止める場所は結構たくさんあるんで、あんまり困らないかなと思います。外側の流れ込みのところ、あそこナマズ結構いるポイントになります。正直勝負は1頭だけ、1頭で釣れなかったらもう釣れないということで、1頭目期待して投げましょう。結構減水してていないですね、魚が。あそこかな。雨の日とかだといいか。あそこ見てみる。見えないけど、ないですね。はい、もう一つの流れ込みのポイント来ました。ここ、あそこも多分年中流れてきてる。で、見ての通りこんな状態、すごいめちゃくちゃ濃いがいるけど、実は流れ込みのヘリのところ、大体あそこにナマズがついてたりして、鯉の中でもナマズがヒットしてきたりする。もちろん鯉もヒットしてきちゃうんですけど、じゃあちょっと早速ナマズ用のね、このルアーぶち込んでいきます。鯉の魚影が濃すぎて、鯉に引っかかっちゃった。鯉もね、だけどすごい引くんでめちゃくちゃ楽しいです。そうですね、ここにナマズが大体結構、今日はいないかな。
にこの下流の方もねいます。今日はなかなかいないですね、ナマズが。コイもあんまり遊んでくれない。半の木川、こういう流れ込みがこうずーっとあります。だいたいそういう流れ込みのところに魚大体います。暑い。さっき声かかっちゃったんで多分魚食っちゃいましたね。ナマズも多分絶対いたと思うけど。次のポイント行きましょう。ここ半の木川の合流地点ですね。あっち側からとこっち側からでここで合流する。ここ結構いいポイントになります。行きましょう。来た。おい。でかい。
バレました。